今回は馬娘プリティダービーとコラボしました北海道名物焼きもろこしツナウマ揚げですね。こちらをいただきたいと思います。いや、いい感じで北さんブラック持ってますね。ダブル味付けというところで、焼きもろこし醤油フレーバーでスイートコーンソースみたいですね。いいんじゃないですか。早速開けていきますね。いただきますね。いい感じのコーンの味がしますね。これいいんじゃないですかね。まるでコーンポタージュみたいな感じですね。これいいですね。かなり甘みもありますからね。スイートコーンのおかげですかね。一応カロリーは量が少なめなんで177キロカロリーですね。まあこんなもんですかねってところですね。コラボなんで割高感はありますけど、結構美味しいですね。やっぱりいいんじゃないですかね。いいですね。いいですね。というところで、今回はこの馬娘プリティダービーとコラボしました北海道名物焼きもろこしツナウマ揚げをいただきました。ご視聴ありがとうございました。